羽ばたくがいい。俺はいつでもここで待ってる。いいから働いてくれ、ヒロシ。賑やかになりそうだね。先輩、私はまだ入るとは言ってませんよ。そうだ、オーラは何か。マジでないの他に。たまたま、なんかアマゾンなんかあってね。可戳中了沈晴晴的痛点了。后来沈晴晴又通过朋友调查卢静的老公和儿子，这不查还好，一查之下才发现，原来卢静的儿子跟她老公。中国网红来台即改口，喜欢台湾。我觉得中国网红这件事情真的是像你以前讲，他贴了标签之后，大家就是会。ですね、やっぱ警察は。よかった。みんなに怒りがあって。